こんにちは。ベルネスキッチンの関口彩子です。今回は骨の健康を意識した揚げない揚げ出し豆腐をご紹介いたします。揚げ出し豆腐というと人気メニューの一つでもあるかと思うんですけれども、油が跳ねたりちょっと面倒なイメージもありますよね。そこで今回は揚げ油を用意しなくてもできるとっても簡単な方法で作っていきます。さらに骨の健康に役立つ食材の組み合わせも合わせてご紹介しますので、ぜひ最後までご覧になってください。ベルネスキッチンでは食から始めるアンチエイジングをテーマに心も体も元気になる情報を続々と配信していきます。ぜひチャンネル登録してくださいね。皆さん、木綿豆腐と絹ごし豆腐、どっちがお好きですか？結構半々に分かれると思うんですけれども、独特の滑らかさが好きという方は絹ごし豆腐を選ぶんではないかなと思います。栄養的に言うと、タンパク質が多いのは木綿豆腐です。そして水溶性ビタミン B1 とか B2 などは絹ごし豆腐の方が若干多く含まれていたりします。どちらもお好みで選んでいただければいいとは思いますが、タンパク質多く取りたい方は木綿豆腐おすすめです。で、今回は揚げ出し豆腐なので水切りがしやすい木綿豆腐を使いたいと思います。そして実はお豆腐って意外とカルシウムが豊富な食材なんですね。カルシウムの吸収にはビタミン C、ビタミン D、タンパク質、マグネシウム、いろいろなものが関係しているんですけれども、今回はビタミン D を意識してキノコやお魚の栄養が簡単に取れるような揚げ出し豆腐のタレを作っていきたいと思います。骨の健康に役立つ揚げない揚げ出し豆腐の材料はこちらです。まず木綿豆腐です。もちろん絹ごし豆腐でも結構です。そして今回しめじを使いますけれども、舞茸でも椎茸でもキノコ類何か用意してください。ビタミン D の補給にもなります。そして片栗粉です。それから調味料、お醤油とみりん、だしを使いたいんですけれども、だしパックの中身ごと使うとお魚の栄養も取れますので、ビタミン D の補給にも役立つんですね。もしこういったものがあればお魚の粉を使ってください。なければいつもお使いのお出汁で結構です。そして薬味として大葉と生姜用意してみました。ネギなどでも結構です。そしてお水になります。まずお豆腐を水切りしていきます。揚げ出し豆腐のあんなどを作っている間に水切りできてしまいますので、食べやすい大きさに適当にカットしていきます。8等分ぐらいにカットいたしました。キッチンペーパーの上に並べて、こんな感じで包んでね、さらに上からも軽くね、こう包み込んで、少し押してあげるだけでも自然にお水出てきます。お豆腐を壊さない範囲でこのキッチンペーパーにお水を吸わせるような感じですね。少し飽和状態になっているなと思ったらまたキッチンペーパー重ねてください。もう全部ね、お水をペーパーに吸わせてしまうようなイメージですね。はい、こんな感じでそのままあとは放置しておきます。揚げ出し豆腐のあんを作っていきます。はい、しめじはバラバラにします。少し今回はね、刻んであんと一体化させていきたいと思います。今回しめじだけですけれども、椎茸とか舞茸とか数種類のキノコをブレンドしてあげてもさらに美味しくなります。お豆腐にはね、あんまり食物繊維が含まれませんので、こんな感じであんの方に少し食物繊維を意識してあげるとね、バランスが良くなります。お鍋に1カップのお水を入れて、しめじを入れて火にかけます。そしてだしパックの粉です。こちら旨味になります。で、さらに直接入れることでお魚のビタミン D も取れますのでおすすめです。このような微粒子のだしパックであればね、中身ごと使っちゃってください。なければいつもお使いのお出汁でも結構です。こちらの商品情報はね、気になる方概要欄に書いておきますね。で、このままお魚の粉としめじを合わせて煮立てていきます。調味料が入ります。お醤油とみりんになります。しめじが煮えてきましたので、水溶き片栗粉でとろみをつけていきます。片栗粉に対してお水 1.5 から2ぐらいの感じ溶いたものになります。はい、量はちょっと適量ですね。お好みのとろみ加減にしてみてください。はい、程よいとろみついてきましたので火を止めます。濃厚なかつおだしのあんができました。
の方ね、様子見てみます。もう全部のキッチンペーパーがしっかりともう湿ってるような感じになりました。だいぶお水はね、吸い込んでいますね。結構もうお水十分吸い込みましたので、このぐらいで大丈夫です。あとは粉をつけて焼いていきます。米油を引きます。水切りをしたお豆腐に片栗粉をかけてまぶしていきます。たくさんの油でね、油の処理なんかも大変ですし、もう本当にフライパンで焼くだけなので、とっても簡単に揚げ出し豆腐楽しめると思います。はい、全体に油を回しながら焼いていきます。火加減は中火で大丈夫です。で、全体にね、均等に焼き色をつけていきたいので、適当にこうひっくり返しながら全体を焼いていきます。くっつきやすいので、お豆腐とお豆腐は離して焼いてください。こういう側面なんかもね、全部焼いてくださいね。完全に片栗粉の膜で覆ってしまうような感じです。全体がちょっと叩くとカサカサカサっとした感じで、もう周りがね、しっかり焼き固まってるのがわかります。そしたらもう大体出来上がりの目安になります。はい、火を止めます。軽くね、油を切っておきますね。はい、盛り付けをしている間にあんの方もう一度温め直しておきます。はい、あんの方をたっぷりとかけていきます。仕上げに大葉と、あとおろした生姜ですね、添えていきます。薬味はお好みのもので結構です。刻んだネギなんかも美味しいですよね。揚げない揚げ出し豆腐完成しました。骨の健康に役立つ揚げない揚げ出し豆腐、お味見をしてみたいと思います。全くね、揚げた揚げ出し豆腐と変わらない仕上がりです。かつおの粉ときのこたっぷりのあんがたっぷり絡んで美味しそうです。いただきます。出来たて絶品です。やっぱりね、揚げ出し豆腐って出来たてがもう一番のごちそうですよね。そこに今回はカルシウム豊富なお豆腐の栄養の吸収を助けるビタミン D の食材を合わせてみました。またそれがね、美味しさにも相乗効果で本当にいい組み合わせだと思います。お豆腐が立派なメインディッシュにもなる一品です。ぜひ作ってみてください。今回はとっても簡単な焼くだけで仕上げる揚げない揚げ出し豆腐をご紹介いたしました。お豆腐1丁だいたい 300g でカルシウムの量ってね 280mg ぐらいあるそうなんですよ。ということは大人が1日摂るカルシウムの半分近くの量が摂れるという量なんですね。結構な量含まれていますよね。さらにビタミン D の食材と合わせることがポイントです。タンパク質補給、そしてカルシウム補給にぜひこちらのレシピお試しください。最後までご覧いただきありがとうございました。それではまた別の動画でお会いしましょう。